松金組とモグラによる襲撃、そして壊滅する神室町の凶霊会、かつての仲間に裏切られ命を狙われた羽村は矢上にモグラの正体を明かした。神室町組織犯罪対策課刑事黒岩、松金の命を奪ったその男はアドデック9の巨大な利権に守られている。おやっさんの葬儀は東城会の本部ってとこで営まれた。ただし参列者はごくわずか。松金組は跡目だった羽村が失踪して実質解散状態。それにおやっさんはもともと名もなき組長の一人でしかなかった。源田先生にとっておやっさんは40年来の親友だった。海藤さんは中学を出てすぐにおやっさんの組に入った。その波紋に居合わせた東は以後おやっさんを守ることを自分の役目だと考えてきた。俺たちには誰がおやっさんを死に追いやった連中かはっきりと分かっている。今必要なのはそれを裏付ける決定的な証拠だ。新谷を殺したとされる現役刑事綾部和也の裁判、その公判前整理手続きが始まっていた。そこでは一般人からなる裁判員の負担を減らすため事前に裁判の進行が打ち合わせされる。検察も弁護人もあらかじめ証拠を整理しておくのがルールだ。昔の映画やドラマのように後出しの証拠は認められない。つまり俺たちは裁判までに全てのカードを揃え、その手の内を敵に見せなければならないということだ。弾丸の線条痕は犯行の動かぬ証拠ですよ。それでも弁護側は無実を主張する気ですか？どうでしょう。弁護側に争点を量刑に絞るお考えはありますか？いえ、綾部刑事は罠にはめられたんです。あくまで無実を主張します。そうか、黒岩だったのか、モグラの正体。なるほどな。何か思い当たる節でも？ああ、関係ないかもしんねえが、昔小耳に挟んだ話がある。うん？黒岩がまだ駆け出しだった頃、その指導役だった先輩警官が東城街のヤクザに便宜を図ってやってた。見返りは金と女。神室町じゃよくいる汚職警官の一人よ。だがその警官はある時ビルから飛び降りた。逮捕直前だったんだ。正義感のある同僚から密告されてな。もしかしてその密告した同僚が黒岩？いや、密告者は同じ頃に首を吊った姿で発見された。え、そっちも自殺ですか？なんだそれ。その首吊りには他殺の可能性もあったらしい。もしかしたら誰かが密告者にけじめをつけたのかもな。そして腐った先輩警官の地盤を引き継いでさらに腐った警官が誕生したってわけだ。そいつはヤクザを利用しまくって今じゃどえらい検挙率のスーパー刑事でもある。黒岩がそうだって言いたいのか？思い当たる節を聞かれたから話しただけだよ。
今日はここで別れよう。俺といちゃ星野くんまで危なくなる。大丈夫ですよ、そんな子供じゃあるまいし。わかってる。でも今日はここまでだ。そうですか。じゃあ。八神さん。服部？どうもこの建物は監視されているようですね。記者が張り込んでいる時と同じ匂いがします。あんたにそんなの分かんのか。何かと鼻は利く方ですから。何のよ。梶平会長のお使いでしてね、八神さんの調査報告が欲しいとのことです。本丸園が焼けて塩屋さんも亡くなりました。会長は何がどうなってるのか詳しく知りたがっています。だろうね。なるほど。モグラの正体は現役の刑事でしたか。全部今あなたの言った通りならアドデックナインの周りは死体だらけですね。正野に殺された入院患者に寺沢恵美、センター副所長の橋木、新谷弁護士、どれも結局はアドデックナインの人体実験に行き着く。しかし証拠がなければよくできた仮説でしかありません。あんたに言われなくても分かってる。お話は受けたまわりましたが、会長はとにかく八神さんと直接お目にかかりたいとの仰せです。調査の報告なら今ので全部だよ。でしたら会長に直接そう言ってください。私はただの使いですから。嫌だと言ったら。あの人は別に敵じゃありませんよ。それに我々の耳に入ってこないような情報を持ってる可能性だってある。せいぜい利用してやったらいいんです。ついでに私の顔も立ててもらえたら。ふん。これからお越しいただけますか。海藤さんもご一緒に。先日打たれた傷ももう良さそうですしね。まったくよくご存知で。ではこの後海藤さんと神室菊野へお願いします。菊野屋。松金組長がひいきにしていましたね。梶平会長もです。では。コーヒー入れるぞ。飲むか。いいよ、無理すんなよ。もう大丈夫だって。遠慮すんな。ああ、それよりさっき服部に声かけられた。あの雑誌記者か。梶平会長が俺らを呼んでるってさ。聞いた噂じゃよ、梶平の会長は今相当まずい立場だぜ。ん？教令会の小場会長に詰められてんだ。若頭の塩屋が目えぐられたろ。梶平が神室町に連れてこなきゃそうはならなかったかもな。神室町で若い衆が何人も殺されて、とどめは若頭だ。小場会長も堪忍袋の尾が切れたってとこだろう。梶平のじいさん、俺らもそこに巻き込む気とか。さあな。実際どうかは言ってみりゃわかる。海藤さんも言ってくれんの。ああ、毎晩狂い輪に張り付いてんのに何も進んでねえんだ。
何か他に手がねえか考えてたとこでよ。親父の敵討つ足しになんなら何だって試してやる。だな。出発するか。もう菊の家に行くのか。よし。アボ、それでは出発いたします。よう来たなお前ら。待っとったわ。お久しぶりで。松金の組長さんは気の毒やったな。ええ。組長さんに献杯や。梶浦会長、もうアドデック9の話はあらかた。ああ、この服部さんから聞いた。3年前の人体実験から味噌ついとったっちゅうことやろ。あんたらよそんなん掴んだ。大したもんや。大久保新平のことも聞いたわ。あんたが話した殺人鬼、ほんまは恋人やっとらんかったんやて。ええ、正野というアドデック9の開発者が寺沢恵美を。それはどうでしょう。まだはっきりした証拠はないんですよね。あったら今頃あんたに土下座させてるよ。わしの前で喧嘩すなや。年寄りを困らせる議会な。しかしおじいさん、わざわざ俺ら呼びつけなくても大体の話はもう分かってんだろ。本当は何の用なんだ。見た目より鋭いな。実は困っとるんや。何が。教令会の小馬会長からせっつかれとる。モグラを始末せえ言うてな。塩屋は教令会の跡目やった。それが目えぐられて殺されたんや。無理ないわ。それであんたらでモグラを始末できんか。黒岩っちゅうデカなんやろ。アホか。殺し屋じゃねえぞ俺らは。あんたらの腕を見込んでのこと。どうや、金ならうんと弾むで。まあ他に用がなければこれで。ああ分かった分かった。冗談やて。まあ教令会にせっつかれとるのはほんまやけど。半分は本気だったわけですか。あんたらを呼んだほんまの目的はな、橋木の代わりに礼を言うためや。ん？アホが酔っ払って喧嘩で死んだなんざ言われて、あいつもさぞ無念やったやろ。しゃけどその嘘をあんた見抜いてくれたんや。あとは証拠を見つけてアドデック9潰したらあいつも報われるっちゅうもんや。ついでにあんたの1000億も回収できる。そっちが本音でしょ。興味ないですけど。八神さんはこの先どう動くおつもりですか。もうすぐ綾部の裁判が始まるだろう。俺たちはその場を借りて真犯人の犯行を立証する。それは同時にアドデック9の真相を暴くことでもある。ほう。そうなれば
大久保の死刑も取り上げる。なるほど。でもまだそこまでの証拠はないと。違いますか？違わないよ。羽村にも消えられたままだし。ほな、どないするんや。黒岩を追うつもりです。尻尾をつかむまで張り付いて。んで、奴がボロ出すまで待つんか？そんな生優しい相手やないやろ。分かってます。時間はかかるでしょうが、やるしかない。そない悠長なこと言うてられんぞ。どういう意味ですか？大久保新平はもうすぐ死刑執行になる。え？わしもつてを使うて調べさせた。実はな、次に処刑される死刑囚が誰かいう極秘の候補者リストがあるんや。そこに大久保が入っとったらしい。あとは法務大臣がサインしたらそれまでや。なんでそんな。どっからか大久保をリストに入れるように圧力がかかっとったらしいな。くそ。じゃあ早く何とかしないと。取り返しが。こんな時もし私なら、黒岩よりもっと切り崩しやすい相手を選びますね。切り崩しやすい相手？これを見てください。以前ボツになった私の記事です。これ全部木戸のことか？この人の女好きは有名でしてね。アドデックナインの発表からはタガが外れたと言いますか。肩書きを外せばどこに出しても恥ずかしい俗物です。的は黒岩ではなく彼にすべきでは。センターに会いに行っても俺らじゃ門前払いにされるよ。八神さんがご自分で近づこうとするからですよ。守りの堅い獲物はまず巣からおびき出しませんと。どうやって？美味しそうな餌をちらつかせるんですよ。木戸にとってそれは女です。それもとびっきりの美女。美女？妙なやつからヒントを出されたな。ああ、でも確かに軌道を絞れば何か出てくる可能性はある。アドデックナインの裏を暴くような物証がある。まずはセンターから軌道を引きずり出さねえとな。色仕掛けでカムロ町に誘い出す？ハニートラップか。となると、沙織さんには明日俺が頼みに行く。なら今夜はここまでか。わかった。じゃあな。
ったく、いい加減にしろよ。楽しかったでござるよ。あ、矢上さん。ねえ、沙織さん。はい。実はまた頼みがあって来たんだけど。頼み？聞いてくれる？聞かせてください。本当に？ええ。じゃあ言うけど、沙織さんには木戸にハニートラップを仕掛けてもらいたいんだ。ハニートラップ？色仕掛けで男を騙すってこと。私がですか？沙織さんがハニートラップ？おい、本気か？相手は創薬センターの木戸。あいつをカムロ町までおびき出してもらいたい。冗談じゃない。キャバ嬢になるのはまだしも、枕営業までさせる気ですか？いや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 、ちょっと待ってよ。ハニートラップってそういうことでしょ？そこまで言ってねえって。沙織さん、もうこれ以上聞かない方がいいです。こんな話してるだけで共謀罪になります。なあ、俺は沙織さんに頼んでるわけだけど、沙織さんは星野くんの何なの？大事な人です。おやまあ、こくった？あ、いや、同僚としてとても尊敬する先輩弁護士であり。わかったわかった。それより矢上、総理君に危険はないんだな？ええ、大丈夫。作戦は立てといたから。その作戦というのは？現場に行ってから話すよ。その前にまず沙織さんが引き受けてくれるかどうか。やるしかないですね。沙織さん。新谷先生の仇を討つために。ありがとう。わかりました。じゃあ一丁やりましょう。は、今度はなんだよ。これが沙織さんの望みなら、僕は力の限りサポートに回るだけです。あ、そう。じゃあまたメイクとかしますよね？今度は僕が一緒に行きます。この間の美容室でいいですか？いいけど、今回はキャバ嬢じゃなくて雑誌記者って設定で行きたいんだ。雑誌記者ですか？相手は創薬センターの中にいるからな。キャバ嬢より雑誌記者からのインタビューって方が自然に木戸と二人きりになれる。なるほどね。服はもう少しスカート短いのがいいな。シャツは胸元広めに開けたりして。おお、俺はキャバ嬢よりそっちの方が食ってくるね。うん。じゃあ俺の方も少し準備があるから、沙織さんはメイク済ませたら創薬センターに向かってくれる？向こうで落ち合おう。ええ、わかりました。それじゃあまた後で。沙織さん、じゃあ僕らもまずはメイクです。ええ。沙織さん、ここですよ。美容室チェリー。はい。なんかドキドキします。メイク姿はキャバ嬢で見ましたよね？そりゃそうですけど、今回はまた違うじゃないですか。沙織さんが雑誌記者、知的な才女、それでいて大人の女性の色化が漂うような。目がエロいです。そんなつもりじゃ。とにかく沙織さんならどんなメイクしたって間違いないです。絶対です。がっかりかもしれませんよ。断じてありえません。だといいですけど。
すが。いや、やっぱりすごいです。沙織さん超いい。知的な才女、大人の女性の色化が。まだ言いますか。すいません、つい興奮しちゃって。準備できました。もうあとは大丈夫です。本当に素敵です。また余計なことを。すいません。じゃあ沙織さん、あまり無理しないでくださいね。もし危なくなったらすぐ逃げてください。八神さんは危険はないと言ってました。命の危険はないかもですけど、ほら、木戸にお尻触られたりとか、そういうのが。それくらいは覚悟してます。そんな。それじゃ。沙織さん。星野くん。はい。メイク褒めてもらって嬉しかったです。沙織さん、こっち。隠しカメラを用意してきたよ。隠しカメラ？ほら、ここがレンズ。撮った映像はリアルタイムで俺のスマホに送られてくる。それとこのイヤホンを耳に。無線で俺から会話の指示をさせてもらう。指示？前にもキャバ嬢に変装してもらったけど、今回は見た目以上に会話で男を誘惑する必要がある。だから八神さんがその指示をくれるんですね。ぜひお願いします。俺に任せてくれる？ええ、男性を誘惑する会話センスは専門外なので。でも誘惑した後はどうすれば。木戸が沙織さんにいやらしく迫るとこを隠しカメラで押さえる。それでセクハラの事実を証拠に残す。そう、沙織さんの仕事はそこで完了。あとはセクハラ映像をネタに木戸を神室町へ呼び出す。セクハラスキャンダル。大丈夫そう？ご心配なく。エロいことした分苦しむのは木戸です。だよね。でも無駄にお尻触られるのは嫌なので、的確な指示をお願いします。わかった。じゃああとは無線で。よし、聞こえるな。沙織さん、まずはロビーに入って受付。受付に話しかけて木戸に取材を申し込むんだ。アドデックナインの解説をお願いしたいとか適当に。了解。どうぞ。お約束でしょうか？いえ、そうじゃないんですけど、センター長の木戸さんに取材を。取材と言いますと？フリーで記者をしております白崎と申します。アドデックナインのことでお話を伺いたく思いまして。お約束のない方はお取り次ぎできないんですけど。あ、そうなんですか。でもどうしよう。沙織さん、もう少し粘ってみて。申し訳ございません。何分木戸も多忙なものですから。本当に少しの間だけでいいんです。私の方はいくらでも待ちますから。そう言われましても。お願いします。木戸さんに聞いていただくだけでもしてもらえませんか？アポなしでの取材は例外なくお断りしておりますので。いや、美人なら話は別ですよ。え？センター長の木戸です。私への取材をご希望ですか？あ、はい、白崎と申します。おお、白崎さん。いや、お美しい。さあ、私の部屋までご案内しましょう。いいんですか？ありがとうございます。もうセンター長。木戸のやつ、下心丸出しだな。でもおかげで助かった。
どうぞ。わあ、豪華。ここが木戸さんのお部屋なんですね。素敵です。大したことないですよ。まあよく言われますが。どうぞかけてください。沙織さん、隠しカメラをテーブルの上。失礼します。今日は突然お忙しいところすみません。カメラもう少し右に、あと15度。よし、そこだ。白崎さんは何をお飲みになりますか？ブランデーはどうです？ちょうど今ハマっているのがあるんですよ。じゃあせっかくですし、いただきます。そう来ないとね。楽しいインタビューになりそうだよ。いいぞ沙織さん、その調子で行こう。二人の出会いに。素敵な出会いに。あ、すごい美味しいです。このブランデー、体の芯から熱くなってくるだろう。沙織さん、ここで胸のボタンをもう一つ外そう。はい？ん？何か？あ、いえ、別に。その、ちょっと暑くなってきちゃって。そうね、暑いね、確かに。やったな、食いついてきてる。それで、何の取材だったっけ？私が取材したいのは木戸さんのいろんなことです。アドデックナインのことじゃなくて？ええ、そんなのより木戸さんご本人のことが知りたいんです。なるほど、珍しい取材だね。教えてくれます？そうね、いろいろ教えてあげたいけどでもここじゃちょっと。ここじゃ教えられないことって何です？君すごいな、ぐいぐい来るね。仕事が先、そういうのは焦らないのじゃあお楽しみはもうちょっと後にとっておこうか。いいぞ、いい感じだ沙織さん。さて、それで何の話だったかな。長引かせるより一気に畳みかけよう。沙織さんの方で何か仕掛けてみて。それじゃあ。この部屋かなり暑くありません？うん、暑い。暑いよね。僕も同感だよ。あれ、ちょっと沙織さん、まさかさらに胸元を。はあ、楽になった。もしかして沙織さん、結構この状況楽しんじゃってる？たく、最低の男。こんな感じかな。はい、とっても素敵です。じゃあお写真の方は以上で。よし、もう十分だ。沙織さん、引き上げよう。どんな写真になったのかな。ああ、確認されます。バッチリ撮れてるから。ダメ押しだ、こらえてくれ沙織さん。ずっと私を誘ってくれてたろう。取材も終わったし、本格的に可愛がってあげるよ、メス猫ちゃん。そうですよね。でも今夜二人で食事でもどうかな。カムロ町に誘い出してくれ。じゃあカムロ町でなら。
神室町？いや、あそこはちょっと。他の場所ならどこででも。いえ、木戸さんはきっと来てくれます。ん？どうして？後でメールしますね。沙織さんは途中からなんか妙なもんに目覚めたか？ああ、俺も最後の方はなんか怖かった。それで、木戸は本当に出てくるのか？あいつには沙織さんの名前で隠しカメラの映像を送りつけといた。来なきゃネットに映像をばらまくって。なるほど。そりゃ来るしかねえか。で、神室町のどこに呼ぶんだ？バッティングセンター。もう杉浦と東が先行って周りを見張ってくれてる。どうした？やけに手回しがいいじゃねえか。大久保君の死刑が迫ってるからな。のんびりやる気はないよ。そうだった。俺らもそろそろ行こう。行くぞターボ。寝とけっての。杉浦からだ。もしもし。今車回してきたとこ。こっちのこと見える？ん？あれか。お疲れさん。東はもうバッティングセンターの中に行ってる。周りは今のとこ異常なし。木戸もそろそろ来る頃だよ。その後の段取りは？木戸が来たらこの番に乗せてシャルルに連れて行くって。シャルル？東んとこのゲーセン？別にどこでもよかったんだけどね。そこで木戸を取り調べるってことでよかった、八神さん。ああ。ちょうど噂をすればってやつだ。マジで来たか。よし、行こう。なんでお前らがここに？なんでって、俺はこの町で事務所開いてる探偵ですよ。木戸さんこそ珍しい。こんなとこに何の用です？いや、もしかして美人の記者と待ち合わせとか。なるほど、そうか。やっぱりお前の仕業か。
あのビデオをどうする気だ。そっちの出方によってはなかったことにしてもいい。金か。今俺らが欲しいのはそれじゃないよ。私をどうする気だ。その前に場所変えよっか。いや、それは困るな。ん？私はいつだって守られているんだよ。なんだこいつら。厚労省の雇ったチンピラってとこかな。こんなのが町中にいんのか。ビデオを全部消せ、ヤガミ。もうあんたを守るやつはいないよ。ここには創薬センターでの肩書きも厚労省の助けもない。ずっとこの時を待ってた。私がいなければアドデックナインはどうなる。開発がストップするぞ。別にあんたを殺すわけじゃないんだから。ただ偉そうな態度はよした方がいいな。痛いのは嫌だろう。じゃ、行こうか。いや、久しぶりだね。俺こういうの昔はよくやってたけどよ。まず裸にするのが兄貴流ですよね。人間一皮むきゃみんなこんなもんや。科学者だろうがセンター長だろうがな。今ならまだ間に合う。早く私を離さないと。俺らにも殺し屋を差し向けますか。バカな、法に訴えるまでだ。そんなことされたら俺やけになってうっかりビデオ流出させちゃうかも。え、何？それが嫌ならアドデックナインの話だ。あんたの口から聞かせてもらいたいんだけど。ねえ、こいつからは何を聞き出せばいいの？アドデックナインの人体実験を示す証拠のありか、何が出てくるかは俺らの尋問次第だ。長くなりそうだな。交代で飯でも食いながらじっくりやるか。いつでも始めていいぞ。それともちょいと痛めつけてからにすっか。私が何をした？君たちは何がしたいんだ？さっきバッティングセンターに来た連中は何だ。いや、それは。あんたはいつだって守られてるってそう言ってたよな。誰があんたを守ってる。早く言えや。今さらカッコつけんなって。ずっと私を誘ってくれてたろう。
取材も終わったし、本格的に可愛がってあげるよ、メス猫ちゃん。世界を救う新薬の開発者、その裏のゲスな一面か。こんなの流れたら孫の代までいい笑いもんだな。やめろ、頼むから。こんな、さっきバッティングセンターに来た連中は厚生労働省が雇った。ゴロツキだ。事務次官の一ノ瀬が雇っただろ。そうだ、そうです、じゃない。そうです私が連れ去られたことは一ノ瀬さんの耳にも入っている。早く解放しないと、さっきみたいな連中がここに押し寄せてくるぞ。大丈夫、その時はここにいるオールスターで歓迎するよじゃあ次、3年前の事件のことだけど。 はい。創薬センターで入院中のアルツハイマー患者が死んで、山の中から遺体で発見された。犯人とされたのは大久保新平。でも実際にはあれは正野がアドデック9の人体実験で死なせた事故だった。あんたはそのことを知っていたな。あれ、返事がない。じゃあ例のセクハラ映像ネットに上げてくるよ。待ってくれ。だったら答えろ。ひど、知ってました。いつ誰からどう知らされた。ダメだ、話せない。話したら私はもう。だからちょっと待ってくれ。待てないよ、大久保新平の死刑執行が迫ってる。だからあんたがここにいるうちに全部引き出さなきゃならない。もしどうしても必要なら拷問だってやる。君は弁護士だろ、犯罪者になる気か。ん、俺を犯罪者にしたくないって。そうだよ。なら全部説明しろ。ここにあんたの助けは来ないんだよ。少しだけ時間をやる。俺が戻るまでに腹決めといて。軌道はもう落ちてるよ、多分。今はどう立ち回ればいいか頭ん中で計算してんだかもな。ちょっと一息入れてきたら、少し時間空けた方が軌道も帰って喋るだろうし、僕らでちゃんと見てるから。気使ってくれてんの。まあたまにはね。八神さんだけ昼からずっと動いてたでしょ。軌道のことは僕らで見てるよ。一息入れてきて。もういいの、八神さん。なら軌道のとこに行く。話す気になったか。3年前、ショーノはアドデック9の人体実験で患者を殺した。あんたはいつそれを知った。アドデック9の記者会見のすぐ後です。ショーノ本人の口から直接。あの時のことは今も思い出すと体が震えてきますよ、あいつへの怒りで。
アドデック9が有効なのは今のところマウスに対してだけです。そりゃ分かっている。でも人体にだってきっとうまくいく。いえ、そうはいきません。何なんだ、めでたい記者会見の後だぞ。今日ぐらいそんな話いいだろう。本当にお前は無粋というか仕事バカというか。今日の会見には一ノ瀬事務次官も喜んでた。うちは閉鎖どころかでかい予算が流れ込んでくるぞ。あとはお前がもう一頑張りして薬を完成させれば。現段階でアドデック9の臨床試験を行えば被験者はまず間違いなく死にます。なんだと？なんでそんなことが断言できるんだ？大久保新平は無実なんです。あ？急に何の話を。あの判決通り彼はうちの入院患者を殺してなどいません。患者を殺したのはアドデック9なんですから。どういうことだ？あの事件はアドデック9の人体実験だったんです。私の独断で投与しました。なんだって。私は世界が待つ新薬を一刻も早く試したい一心で投与した途端に恐ろしい悲鳴が上がりました。私はその口を両手で必死に押さえて。じゃあ君があの老人を。なんでそんなバカなこと。じゃあどうするんだ。今日あんな華々しい会見までやってアドデック9をぶち上げたんだぞ。それも私の名前でだ。今日会見しなければこのセンターは閉鎖だったはずです。なんで事前に何も言わなかった。言えばあなたは逃げたでしょう。会見は行われずセンターも閉鎖、世界を救う新薬もお蔵入りだ。でも私はアドデック9を作るために人生を研究に捧げてきたんですよ。私には関係ない。なら私は降りる。心配ありませんよ。え？協力してください、木戸先生。アドデック9が無事に完成しさえすれば何も問題はないんですから。そしてあなたはその開発者として名誉を歴史に刻み、富も手に入れられます。でももし今事実をぶちまければ私もあなたも破滅するしかない。失うものが大きいのはあなたの方です。正野、お前は。正野が打ち明けたのはそれだけ？まだ他にもあったろ。正野は他にも人を殺してる。大久保新平を殺人鬼に仕立てるために、その寺沢恵美を殺したと。やっぱり知ってたんだな。おい、くそ。まだ話が済んでない。後にしろ。その後は何があった？正野が寺沢恵美を殺した後。あんたたちはもう全部分かってるんだろう。副署長の橋木を始末したな。私がやったわけじゃないって。橋木はアドデック9の弱みを嗅ぎ回ってた。正野やあんたにとって目障りな人間だ。ただ
それを何とかするには助けが必要だった。アドデックナインを守ることで利害が一致する味方、それが誰かといえば、厚労省の一ノ瀬だ。創薬センターを厚労省の天下り先として育て上げた官僚のトップ。そうです。私と生野は一ノ瀬さんに全てを打ち明け、助けを求めました。あの人は政治の表も裏も知り尽くした剛腕で有名でした。私と生野は意を決して、人体実験で患者が死んだことも、寺沢恵美のことも打ち明けたんです。すると一ノ瀬さんはそれら全てを隠蔽し続けると即決してくれた。何があってもアドデックナインとその利権を守ると。だから葦木の口を塞ぐことにも躊躇がなかった。もともと一ノ瀬さんは葦木が梶平のスパイということも知っていたんです。その一ノ瀬の手配で羽村と黒岩が殺し屋として雇われたのか。ったく、クズがクズを呼ぶって感じだな。葦木が死んで、あとはアドデックナインさえ完成すれば全てが丸く収まるはずでした。しかし臨床試験をして、もしまた人が死ぬようなことがあれば、新薬の完成は夢と消える。そしてセンターの存続もなくなり、それまで払った犠牲も全て水の泡になる。何言ってんの。犠牲を払ったのはあんたらじゃないだろ。あんたらが一滴だって自分の血に流したかよ。話続けてくれる。手をこまねいていた私とは対照的に、生野は積極的でした。彼はこう言いました。アドデックナインを完成させるためには、実験の失敗を恐れてはならない。そして成功するまで実験を続けるべきだと。さらにアドデックナインの開発を早めるため、生野は極秘の人体実験ができる仕組みが必要だと言い出したんです。仕組み？もしアドデックナインがまた人を死なせてしまっても、それを隠せるなら危険を承知で何度でも実験は繰り返せる。つまり実験台の確保とその始末が速やかに行われる仕組みです。それができれば薬は必ず完成させると。それで教令会のヤクザたちを実験台に。一ノ瀬さんは生野のその希望を全面的に聞き入れたんです。私は生野が必要とする裏金の調達役でしかない。創薬センターには厚労省の予算が流れ込んできました。それを使って生野は神室町に秘密のラボを作らせたんです。秘密のラボ。人体実験はそこで行われてます。そのラボは神室町のどこにある？いや、細かい場所までは。私は生野と一ノ瀬さんの話を、そのなるべく聞かないようにしていて。そこが殺しの現場だ。教令会のヤクザたちは全員その場所で殺された。そこになら何か証拠が残ってるはずだ。おい、本当に場所知らねえのか。黒岩刑事ならもちろん知っているはずです。あんたと違って口を割る相手じゃない。それなら、ラボの設置を指揮した人物がいます。誰なの？
一ノ瀬さんの部下で、名前は石松。その名前確か羽村も言ってたな。殺しの仲介人だ。そいつはどこにいんだよ。カムロ町のミレニアムタワー、あの中に厚労省の支局分室があるんです。今夜はそこにいると聞いてます。何？支局分室って。小野のラボを管轄するためだけの部署です。表向きには存在しません。看板だって違う名前で出てます。そんなのがカムロ町に？まあとにかくよ、石松はラボの場所がわかるわけだろ。なら話は早い。ええ、また裸に向いて聞き出すんですね。いや、それよりいい考えがあるよ。ん？まず、その石松さんを秘密ラボに向かうように何とか仕向けるの。で、僕らはそれをミレニアムタワーからこっそり尾行する。なるほど。石松に直接道案内させるってことか。でもよ、どうやってそいつをラボに向かわせんだ。あ、そこはさ、大丈夫。木戸が石松に電話をかければいい。は？俺らが小野のラボを嗅ぎつけたらしいとかそんな風にさ。で、ラボの様子を見に行ってほしいって頼むんだ。それいいんじゃない？私が石松にそんな電話を？せいぜいうまくやれよ。出なきゃセクハラビデオをばらまくぜ。決まりだね。石松の特徴は？年は50代くらいで、グレーのスーツ、小柄で160あるかないか。あ、いつも手袋をしてます。そんなおじさんたくさんいるって。他には？ネットで写真を漁ればわかるかもしれません。石松って名前だけで検索しろっての？いえ、そうじゃなくて、一ノ瀬事務次官の写真を探すんです。多分どこかで石松も一緒に写ってるのがあるんじゃないかと。なるほど。それなら少し時間をかけりゃ見つかりそうだな。じゃあ海藤さんと東はここで軌道を見張っててくれる？おう。僕は？杉浦は俺と石松の尾行、こっそりやんのは得意だろ。まあね。ならすぐに行こうよ、ミレニアムタワーに。石松の写真は見つけ次第お前のスマホに送ってやるよ。ああ、作戦開始だ。行こっか。しばらく寝とけって。行こう、ヤガミさん。え？ヤガミさん、早いって。ちゃんとついてきてるね。もしもし。カイトだ。今お前のスマホに石松の写真を送ったぜ。じゃあな。
これが石松ね。で、グレーのスーツに手袋か。ここならビルから出ていく人を見張れるね。ラボの場所を突き止めたらそのまま中に突入することになるけど、準備はいい？なあ、大丈夫だ。カイトさん、こっちは準備 OK だ。木戸に電話をかけさせろ。了解。おう、名演技を頼むぜ、センター長さんよ。聞こえるか、ターボー。木戸の電話はうまくいった。これで石松が動くはずだ。よし、あとは石松を見つけて尾行するだけだな。抜かるんじゃないぞ。杉浦もいる。任せてくれ。
当警戒してるね。ああ、けど挙動不審なおかげで分かりやすくていい。はい、すぐに向かいます。
せいか。シュリー、とっくの昔に潰れたラブホだよ。秘密の人体実験をするにはおあつらい向きだね。俺だ、カイトさん。場所、分かったか。それっぽい建物を見つけた。これから中に入ってみ。気をつけろよ。ああ、行こう。あ、うん、行こう、八神さん。暗いな。どうなってんだこりゃ。ねえ、これやっぱ僕らが不法侵入ってことになる？まあな。おい、てめえら誰だ？どうすんの、八神さん。そんなの行くに決まってんだろ。ねえ、奥に人の気配がする。まだ他にもいっぱいいそうだよ。向こうも俺らに気づいた。次は多分武器を出してくる。下手したら銃も。ここの連中は何なの？カムロ町のホームレスだな。それを多分一ノ瀬が金で手なずけた。おい、大丈夫か、ターボ。ああ、でも当たりだ。見張りが何人もいる。ここに何かあるのは間違いないよ。ショーノの秘密ラボか。車でここまで入ればもう人目につかない。死体を運び出したりするのにもうってつけだ。お前らだけで行けそうか？いや、そうだな。真冬に電話してすぐ来るように言ってくれる？警察も一緒にって。あ、なんだよ急に。俺ら今不法侵入中だろ。このままもし秘密ラボがあっても違法に見つけた証拠じゃ裁判で認めてもらえない。それって警官呼べば大丈夫になるもんなのか？いや、
警察だって令状がなきゃ捜査は無理だね。なんだよ、じゃあなんで真冬ちゃんに警察連れてこいなんて言うんだよ。そこは俺にちょっと考えがあるからさ、とにかく真冬に伝えてくれる？俺らはラボを探す。わかった。暗いな。待って、明かりも持たずに中に入るのも危険だよ。何があるかわからないから慎重にね。こっちがびっくりするじゃねえか。ごめんごめん。ああ！ちょ、さっきから何なんだよ。杉浦、おい杉浦、どこ行った？邪魔するんじゃねえ。 あと3分もすりゃこいつは極楽行きさ。Yeah!
なんとかね、本に切れよ。よし、それじゃ行くぞ。
ここは？ラボだ。なんで、あんたたち。ショーノ。あんたまで今ここにいるとは思ってなかったよ。タイミングが良かった。杉浦、この部屋をビデオで撮れ。やめろ。今まで目をえぐられた連中はここに連れてこられてた。警察の捜査で何が出てくるか見ものだな。被害者たちの指紋、毛髪、体液、 DNA、 ここにあるのは俺らがずっと欲しかった証拠の山だ。何の話だか。杉浦、どうした？ごめんね、八神さん。今までずっとみんなに嘘ついてたんだよ、僕。何の話だ？元梶平の社員だとか、あれ全部嘘。名前も偽名。八神さんのことも実はずっと前から知ってた。知ってて八神さんに近づいたんだ。僕の本当の名前はね、寺沢文也。寺沢？お前に焼き殺された寺沢恵美の弟だ。杉浦！みんな動かないで。そこのお前、ナイフを捨てろ！早く！殺人未遂の現行犯だ。手錠はいりません。もう危険はないでしょう。彼は心配いりません。事件にするまでもない。いいのか？別に何も起きていません。しかし検事生、ここを鑑識に調べさせてくれ。連続殺人の現場だった可能性がある。そう考える根拠は？木戸から聞き出した。その程度の理由で勝手な家宅捜査はできません。まず裁判所の令状は出ないでしょう。令状の名目ならちゃんと用意してあるよ。何ですか？不法侵入の現行犯逮捕。つまりここは立派な犯罪現場だよ。封鎖して証拠保全をしないと。八神君。なるほど。ここを調べるためなら逮捕されても構わないと。初めからそのつもりだったんですね。だから藤井君に警官を連れてこさせた。大した人だ。通せ、通してくれ。一ノ瀬事務次官。ここは厚生労働省の関連施設です。勝手な立ち入りはお断りします。へえ、ラブホの管理までやってるんですか、厚労省は。見た目がどうあれ、今ここはアドデック9の研究施設だ。重要機密だらけなんだよこの場所は。それなんですけど、俺が不法侵入したばっかりに悪いね。
ここは警察で封鎖を。そうですよね。やはりそうはいきませんね、八神さん。ここで少なくとも4人殺されてるんだ。間違いない。証拠は必ず出る。現時点、博打だろうが今は張る時だ。困りましたね。そういう問題じゃないんですよ。何？ったく、てめえみてえのが本当の税金泥棒ってんだ。まあ、こいつも考えてみりゃ哀れなもんだ。自業自得とはいえよ。つうか、兄貴は相変わらずお人よしっつうか。よ。ここはアドデック9の研究施設とおっしゃいましたよね、一ノ瀬事務次官。その通りです。アドデック9は日本の国家戦略ともいえる研究です。たかが不法侵入でそれをストップさせるなんてありえません。もっと柔軟に扱うべき案件ですね。何？検事生。ご理解いただけているようで大変助かります。では撤収します。全員速やかにこの建物を出るように。どうかアドデック9を完成させてください、小野先生。今後もうこのような邪魔は一切入れさせません。検事生、まさかあんたもアドデック9の利権に。あなたもお引き取りよ、八神さん。いつから森田検事生まで味方に？アドデック9には味方が大勢います。何をしたって届きません。ふざけやがって。絶対に諦めねえからな。そうだ、先ほど木戸先生と連絡が取れましてね。今は黒岩刑事と一緒だそうです。何？チンピラに絡まれていたところを救われたとか。もう神室町には二度と近づかないでしょうね。